ただいま。ヤネさんどうしたの？さっさに日常会話から歌の練習をしろと。ちょ、そのためにかやめなさいよ。ヤネちゃん夜ご飯できたわよ。今日はヤネちゃんの大好きなうまい棒コンポタパンケーキよ。あんたちゃんとご飯食べなさいって。ぼくプーさん、ハチミツは喉にいいから大好きなんだな。あんた何やってんの？ビブラートの練習をしてるんだ。ヤネちゃんが同じくらいちゃった。それじゃあみんな今日は絶対に優勝するぞ。はい。お前ら一人一人意気込み言ってくれ。最初はやる気がなかったけど、キータが本気で取り組んでる姿を見て練習を頑張りました。俺も最初はやる気がなかったけど、優勝したらコンジュリとデートできるので頑張りました。キータくん、優勝したらデートしてあげるから一緒に頑張ろう。デート?頑張るよ。私も最初はやる気なかったけど、優勝したら浜井先生がマイメロくれるって言うから頑張りました。コンジュリちゃん、優勝したらマイメロあげるから合唱コン頑張ってよ。マイメロ欲しい。頑張る。俺も最初やる気なかったけど、優勝すればお金がもらえるから頑張りたよ。校長先生、ご用件は何でしょうか？いや、実は次の合唱コン、君のクラスが優勝することにお金かけててね。もしかして違法賭博ですか？そうだ、優勝に導いてくれよ。でも優勝したら君にもお金を分けてあげよう。やります。頑張ります。やば、口が滑った。それでは次、3年 A 組でコスモス、準備をどうぞ。お前らどうしたんだ？うざい！俺の金がかかってんだぞ！100億円の恨みが今も体に流れてる。素晴らしい歌声、ヒューマンドラマ。優勝は3年 A 組です。そういえば先生来ないね。確かに。てかコンジュリ、デートの約束は？あんなの冗談に決まってるでしょ。先生の犯罪行為をまとめた書類を警察に提出したから今頃檻の中だろうな。おいほら、撮ってみろ、行くぞ。ほら、来いよ、来いよ。おい、来るよ。おい、撮ってみろ。撮ってみろ。くそ、おい、全員どうだ。おこんなの楽勝だよ。くそ。おい待て。これは反則だろ。別に審判が見てなかったら反則もクソもねえからな。ん？
お前はおとなしくしておけ。汚ねえって使いやがって。これで俺らの勝利だ。うわあ、ワッペ。うわ、残念だったな。おい、お前ら、あいつ捕まえろ。どんな手でも使え。あいつピッチャーもできたのか。まあいい、どうせ打てるだろう。は、早すぎる。おれ、うわぁ、アウト。攻守交代。ちょっといい、こっちのボールの方が綺麗だから使って。やっぱりボールすり替えてたのか。正々堂々戦いや。審判が見てなかったら関係ねえんだよ。ほら、この刃物もポイしちまえば見えない。審判に言いつけてやる。おい、言ったらどうなるか分かってんだろうな。くそー。その後も次々に点数を取られ、必殺技ミッシングボール。あれだ、ミッシングボールの煙の装置も破壊され、あれ？ドローンも破壊され、くそー、攻守交代。気づけば点差をつけられていた。くそ、強すぎる。もう無理だよ。やだ、アクション、アクション。スクイー、バッターアウト。諦めない、絶対に勝つんだ。俺が開発したこのマッチョになるで。ヨネシキ君、それは体に負担がかかりすぎるって。絶対に勝つんだ。うわー、マッチョヨネシキ、ファイヤートルネード。絶対に負けねえ。ジーニアス、行くぞ。うわー、うわー、マッチョ子供。あきゃー、おりゃー、抑えたら俺らの勝利だ。このパワーとコントロールで絶対に勝つ。ストリーク、バッターアウト。早くなりすぎだろ。おや、ストリーク、バッターアウト。残る一人はジュン。うわー、ジーニアス、
ストレートドラゴンアタックな、なにストレーバッターアウト攻守交代。さあみんな、最後に点を取れば俺らの勝ちだ。って、あれマッチョになるの反動だ。10分経つと効果が少なくて弱くなっちゃうんだ。うわゲソリアネスケ絶望だ。次が最後の打席、もう終わりだよ。ヤネスケ君、それはダメ、もう限界よ。フルマッチョヤネスケ。来い、認めてやるや、お前のことは。ドラゴンゴッドブレス。うや、アインシュタインズアンダー。もう面白いじゃねえか。勝ってから嫌がれ。最終奥義ゴッド翔平。あれだ、ね、ごめん。うわファイナルアインシュタインズゲスタム。ホームラン。試合終了。おい、ありがとうな。え、お前らのおかげで久しぶりに野球が楽しめたよ。そうだな、あと、いろいろと悪かったな。それは、お互い様だろ。試合結果、マイモカチーム32点、ワンカラチーム33点で、両チームの野球追放。調べたところ、刃物の持ち込みや器物破損、そしてそのグローブ、動物虐待、さまざまなスポーツマンシップに反する行為が認められたため、両チームとも永久追放。どうなってんだ。もうこんな並んでんのか。今さら並んだって無駄だぞ。諦めろ。先着1名リーレのカードあげます。リーレ、なんだ中国版か。あれいらないの。リーレの PSA8 もあるよ。日本版リーレ PSA8 か。 PSA10 もあるよ。 PSA10 しかも2枚。リーレ、お願いします。全部で10万円の買い取りとなります。新作パックあるだけください。はい。準備完了。寄ってらっしゃい、見てらっしゃい、ポケカサ門店のヤネスケカードショップだよ。おー、最初ヤネスケオリバ10個マイラリー、ひくびきを10回マイラリー、ボックス10箱マイラリー。怪力リザードンください。ここに1億円あります。残念だけど、リザードンは今、100億円に上がったんだよね。100億円？こうなったらもう、盗むしかない。
分かったぞ。これでウドシンに勝てる。多く流通したことによる詐欺被害の増加を受けてカードの価値が急激に落ちています。見てくれ、これもこれも神秘に迫られ。また世界で一番高いポケカとされる怪力リザードンの価値も100億円から10円になった模様です。嘘だろ、たくさんの人を騙して強盗までして逃げたカードなのに。